はい、皆さんこんにちは、うちぴーです。今回も前回引き続きまして、浜名湖新井海釣り公園の2番の堤防からの岸壁かかり釣りの様子をお届けしていきたいと思います。こんな感じでね、3人並んでやってたんですけれども、前回の動画ではですね、落とし込みで序盤釣っていく様子をお届けしてるんですが、カメラを主観カメラ、これ風が強くて三脚が使えなかったので、しばらく主観カメラで撮らざるを得ないという状況だったんですが、そんな中ですね、また落とし込みで白さエビで数を伸ばしていくという様子をお届けしていきます。タックルは、同じく NSR スラマックス 160F2 にエクストリーミから 1.2 号という、ね、ラインを組み合わせた、タックルになっておりますが、このラインを細くすることによって前回の動画でも触れましたが、より小さな重りでもね、踏ん張りが効くので、小さな当たりも拾いやすくなるというメリットがありますということなんですよね。連れてくるサイズはこんな可愛いサイズなんですが、当たりの出方、合わせるタイミングを練習するという意味ではもうまたとない機会ですので、3桁釣るというね、チャレンジを自分に課してきたわけなんですけれども、団子はいつもね、NSD、ぬかと砂だけで作っております。で、挿絵として用意したオキアミ、これを少し適時団子に混ぜて別打ちをしたりしながらやってたのが、この日の一番中心的な釣り方になるんですけれども、ただ両サイドの身内にも魚がしっかりこうついてる状態にしたいので、自分だけ打ちすぎるということはくれぐれもないようにという、その辺を意識してやったような感じだったんですが、ほとんどもうこの日はもう落とし込みで3桁釣るまで進んでいったという感じです。最終的な超過は117枚でした。サイズはね、もう12センチとか15センチとか、大きいのが15センチで、もうほとんど12、3センチぐらいかなというね、そんな感じだったんですけれども、で、横から爆風が、水面に叩きつけるような、そんなような状況でも、しっかりね、細いラインと鋭敏な穂先であれば、当たりが取れるよという様子を、前半お届けして、最後は団子釣りで締めたいと思います。少しね、同じ作業の繰り返しみたいな動画ですが、よければお付き合いください。はい。で、エビなんですけれども、3杯持ってったんですが、オキアミとスイッチしながら使ってちょうど1日で使い切るぐらいでしたので、3杯でちょうどよかったかなと。それ以上釣ってもね、もういいかなって感じだったの、お腹いっぱいな感じだったので、ちょうどいいかなって感じだったんですけれども、もしね、1日通してやるんだったら、最低でも2杯は持っていきたいなという気がしますね。で、エビの刺し方、今方掛けにしようとして、また胴体に刺す形でスイッチしたわけなんですが、これは方掛けが一番動きが良くてアピールは強いんでしょうけれども、連れてくる魚のサイズがですね、やっぱり20センチ超えてないと一伸びするのは難しいみたいで、方掛けでも釣れるんですけれども、ちょっと頭だけ残ってくるみたいなことがあるので、大羽の付け根からオキアミみたいにね刺していくようなやり方でいくと、こう早めのいい当たりが出せるような感じになっていくと。で、今度は方掛けになってますね。いろいろこう試しながら、こうしたらこういう当たり方でここで乗るんだなみたいなのをいろいろこうトライしながらやっていくというような感じでね、いろいろ試してたような感じなんですけれども、やっぱり細いラインを使っている分、小さな重りでしっかりそこに馴染んでくれるので、当たりがね、分かりやすいですよね。で、ウィンドウジャマーみたいな、ね、ものをこうマイクにつけてるんですが、それでもね、化石量音が入る、この時間帯は比較的ちょっと落ち着いてはいるんですけれども、もう本当にラインがバタつくんで、絶対に着底の時の糸吹け出さないようにっていうの、それを意識しながらね、やったような感じですね。イカダと違って落差があるので、どうしてもこの糸吹けを出してしまうと、もうね、取り返しがつかないですね。で、どのぐらい穂先を曲げて当たりを取っていくかというところをですね、この辺もいろいろ工夫しながらやっていくという感じですよね。で、今ちょっとラインテンションがうまく合わせられなかったんで空振ったのかなという感じです。重りは最初 1.2 号使ってたんですが、最終的に 0.8 号になってます。
1.2 じゃない、1.55 が1.55だったんですが 0.85 にスイッチして、でその後ずっと 0.85 です。思いのほかそんなに流れは強くなかったんですね。風の方がどっちかというとうっとうしい感じだったですね。おそらく3番堤防か4番堤防に入るともっとねガンガンに流れてたんじゃないかなと思いますね。この2番に入れると非常にラッキーで釣りやすいんで初心者向きだと思います。3番4番に入るとですね、大潮の日は日にもよるんですけど、少なくとも中潮の日はもうガンガン走りますから、もうそうなってくるとね2号とか3号の森でもゴロゴロ押されていってしまうような状況になるんで、着底直後の速い当たりを取っていくようなちょっとね、逆の意味で難しい釣りになっちゃうかなと思いますね。なんでこうね、なんとなく決め手にかけるこういう時間帯もあったんだよということで、今そういうのをお届けしてるんですけれども、入れがかりではないんですよね。当たりはあるんだけど自分がうまく合わせられないとか、大体自分のせいな感じはするんですけど、毎回分かりやすい当たりが出るわけじゃないんですよね。はい、当たりましたね。こういうのが出てくれるとね分かりやすいんですけれどもね、もう食って反転した当たりですよね。こんなのだったらもう即合わせですけれども、でこれ風が右に来てるんで穂先を逆に右にちょっと向けてるんですよね。なんでラインが左斜め下に向かって入っていくような形になってるんですが、実は潮は右に向かってるんですよね。ただ重りが転がるほどではないっていう感じです。でこれはイカダと違って落差がかなり穂先から水面までがかなり距離があるので、ラインがバタつかないことを最優先した方がいいかなと、やりながら気づいていったような感じなんですけどもね。糸吹きを出さない、もうもぞもぞって言ってますよね。でこれはもぞもぞともう食ってなんで乗ってから外れるんやろ、乗ったと思ったんですけどね、これだけ釣ってるともう針先がなまってしまうみたいですね。針がなまってきたか。で針を交換してまた同じようにエビを落とし込んでいきます。もう叩いてますね。もぞもぞが続いてたらもう合わせちゃったらいいかなと思いますけど、コンってね短く鋭くコンって入ったらもう合わせに行ってもいいかなと思いますが、ここで100枚釣れたのでカウントしていきます。これ誤差入ってますけど大丈夫やろ。106枚ですね。もう西日傾いてきて、これは3時過ぎですね。なんでもう残りはエキシビションモードに入りまして、時間がかかるっていうのは分かってても団子釣りをやっておきたいなと思いまして団子釣りに変えていきます。水深はもう3メーターあるかないかぐらいです。ただやっぱり水深が浅い分団子の調整がイカダ乗ってる時とちょっと勝手が違うのでタイミングが難しいですね。で、この落差もありますから、あんまり団子をこう砂多めの団子にしてしまうと、まとまりにくい団子にしてしまうと、これはこれでね難しいところがあって、ある程度の粘りがないと落下の衝撃でなんか割れてしまうんで難しいですけどね。かといってじゃあ抜けが悪いと話にならんわけで、
ちょっと穂先がね手すりで隠れてしまったんで分かりづらかったですが、もう基本的に抜けたらすぐ当たってきますからね。抜けた瞬間にこう穂先が暴れないようにということをすごく気をつけないと難しいかなと思います。ぴょこんってこう反発するような抜け方をしてしまうと、もうそこでもうすぐ食っちゃっても分かんないですから、ゆっくり風やんだな、よかったな。もぞっと抜いていくような感じがいいですね。風がやんだね。はい。で、この1頭とその次の1頭でね、今回の動画は終わりになるんですけれども、この浜名湖の荒湯水利公園というのはですね、年中無給で開放されてまして、で誰でも、駐車料金400円払えば入退場自由ですので、かかり釣りまだやったことないけど、とりあえずどんなものか体験してみたいなとか、そういう方でもね、おすすめです。あと時間がなくて昼からしかちょっと行けないなとか、そういう時でも近くだったら気楽に竿を出せる場所ですので、そういう意味でもねおすすめなんですが、ただねやっぱり混雑しますので、どこに入れるかっていうのはその時の運っていうのもあるんですけれども、まず道具を揃える前にとりあえず試しにやってみたいなとか、なんかね手近な短い中古のいかだ竿でも何でも使って体験してみるという意味でもエントリーとしてすごくいい場所だと思いますし、ある程度やり込んでてもですね気楽に入って遊べる場所なんで結構おすすめではあります。春先からは30センチぐらいのチヌも出ますし、梅雨ぐらいになってくるとねグレも釣れてくるような、結構面白い、こんなとこでは釣れるのみたいな、そんな場所なんですよね。釣り場に入れさえすればですね、楽しい釣りができますので、皆さんもぜひ行ってみてください。でかかり釣り、そうですね、岸壁からいろいろ体験して、また実際にいかだ乗ってみようってなったらぜひ行ってもらいたいです。ものすごく楽しい釣りなんで、私も仕事も兼ねてなんですけどすごくハマっちゃってますね。2024年はですねかかり釣りをもっともっと、楽しんで回数増やしていろんな動画を撮れるように頑張っていきたいなと思ってます。皆さんもぜひ、よろしくお願いします。それからですね、あれですね、チームアスラの中でのコラボ兆候なんかも、今後、進めていこうと思ってまして、いろいろ今布石をお互い打ち合ってるような感じなんですけれども、その辺もですねまた今後これまでとは違う切り口の動画になるんじゃないかなと思って、今から楽しみにしてます。直近では清水港の動画が出る予定になっております。ぜひ、皆さんそちらも楽しみにしてください。私清水港まだ行ったことないんで、ちょっと独特だと聞いてますんで楽しみです。はい、最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でもお会いしましょう。チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。